こかに設置して、で、私がそれを探すっていうミッションをしたいんですけど、はい。ここ一人でいるんですか、私。そうですね、一人でどこかに置いていただいて、全然怖えな。私、一旦車の方に戻りますね。はい。では、マジか。また後で。はい。結構すぐ追っかけていっちゃいますけど、いいですか？本当ですか？私も怖いですからね。じゃあ、車で待ってます。